じゃあ行ってまいります。ああ。お前学校が忙しければわざわざ来てくれんでもええよ。いいえ、縁です。5時間目どうせ体操ですから。そうか。じゃあ駅で。ああ。お母さん、魔法瓶にお茶入れときましたから。そう、ありがとう。じゃあ行ってまいります。ああ、行っておいで。行ってきなさい。 空気枕、そっち入らしたか？空気枕、お前に頼んだじゃないか。入らしてんよ、こっちにゃ。そっちを渡したじゃないか。 そうですか。おはようござんす。あ、おはよう。今日お立ちですか。へえ、昼過ぎの汽車で。そうですか。まあ、今のうちに子供たちにも会うとか思いましてな。お楽しみですな。東京じゃ皆さんお待ちかねでしょうって。いや、しばらく留守にしますんで、よろしくどうぞ。ええ、ごゆっくりと。 立派な息子さんや娘さんがいなさって結構ですな。本当にお幸せでさ。いや、どんなもんですか。ええ、アンバーにお天気もようて、本当におかげさんで。まあ、お気をつけて行っておいでなしゃ。ありがとう。 空気枕ありゃしんよ、こっちには。ないことないわ。よう探してみ。 散らかしちゃダメよ、イサミちゃん。ただいま。おかえり。ただいま。おじいさん、ばあさん、まだ？ もうすぐいらっしゃるわよ。
何？なんだい、僕の作るお金出しちゃって。だっておじいさんおばあさんいらっしゃるんじゃないの。でも僕の作り出さなくたっていいじゃないか。出さなきゃここお休みになれないじゃないの。じゃあ僕どこで勉強するんだい。試験班だぞ。どこだってできるじゃないの。どこで勉強すんのさ。ねえ、どこですんのさ。うるさいわね。いつも勉強なんかしないくせに。てらい、してますよだ。嘘おっしゃい。こんな時ばかり。じゃあしなくたっていいんだね。勉強しなくたっていいんだね。あらふちんだ、あのんきだね。何みのる。あ、ちょいといらしたわよ。あ、さあ、お父さんお母さんどうぞ。いらっしゃいませ。じゃあ、さあ、どうぞ。どうぞ。じゃあ。さあ、どうぞ。じゃあ。お母さん疲れたでしょう。汽車の中寝られましたか。ええ、あんばいに。後継おいで。いらっしゃいませ。いや。いつもご無沙汰申し上げておりました。いや、今度はまたいろいろお世話になります。お母様、本当にお久しぶりで。本当によくいらっしゃいました。京子さんお元気ですか。ええ、ありがとう。お一人でお留守番で。ええ、あ、ちょっと富子さん、ちょいと変なもの持ってきちゃったのよ。うちの近所のおせんべいなの。割れてほしいのよ。これ佃煮。まあすいません。お母さんおせんべい好きなの。ちょっとお菓子かじゃね。あ、お盆でもいいの。こんなんですけど。あ、結構結構。のりこさん、東京駅いらっしゃらなかったんですか。ええ、来てないの。電話で知らせといたんだけど。どうなすったんでしょう。じゃあこれお願い。はい。みのりちゃん、みさみちゃん、何してんの。いらっしゃい。おばあさん。ああ、大きくなったの。みのるももう中学生です。そうか。イサムちゃん、なんぼ？おい、いくつだ？いくつ？あの、およろしかったらお風呂。あ、お父さん、風呂どうです？そう。お母さん、お控えになったら。あ、お湯かった。ええよ、ふみさん。持ってきたけ。じゃあ、いただこうか。持ってこ。さあ、どうぞ。大阪で、京都駅来てましたか。ああ。電報打っといたけんの。ホームへ来とったよ。元気でしたか。ああ。ああ、お土産を預かってきとるよ。いいですよ、お母さん、後で。お父さん、手紙なんかお持ちですか。ああ、あるある。じゃあ、どうぞ。ねえ、何にしましょう。そうねえ。ねえ、兄さん。なんだ。晩のごちそう。お肉でいいわね。すき焼き。ああ、いいだろう。他にお刺身か何か。うん、いらんだろう。どうだい。たくさんよ、お肉だけで。ごめんください。あ、のりこさんよ。どうぞ。いらっしゃい。遅れちゃって。いらしたの東京駅。え、間に合わなくて。皆さんお帰りになった後。そう。これお姉さんが。どうぞ。ありがとう。あ、おいで。
いらっしゃい。どうも遅くなりました。お父さんお母さん2階だ。そうですか。じゃあちょっとご挨拶して。いらっしゃいませ。よう。まあしばらくでしたの。のりさん、ご機嫌よろしゅう。忙しかったんじゃなかったんか。いいえ、何ですか、ごたごたしておりまして、気がつきましたらもう時間がいっぱいで。そう、わざわざ今日来てくれんでもしばらくおるんじゃもう。やっぱり前の会社にお勤めか。はあ、あんたも一人で大変じゃの。いいえ。お父さんお風呂。ああ今行く。じゃあ。お母様いたしましょう。ええのええの。でもなんやら夢見たような。東京言うたら随分遠いとこじゃ思うとったけど、金の尾道歌ってもう今日こうしてみんなに会えるんじゃもんの。やっぱり長生きはするもんじゃの。でもお父様お母様ちっともお変わりになりませんわ。変わりゃんしたよ。すっかりもう年を取ってしもうての。お母さん何の話？じゃあ下行きましょう。ええ。あら、お母さんまた少し大きくなったんじゃないかしら。なんぼなんでももう育ちゃうせんで。本当よ。太ったのかしら。私たち子供の自分、ずいぶん大きなお母さんだと思って、学校なんか来ると恥ずかしくてね。まあ。いつか学芸会の時椅子壊しちゃったのよ。嘘よ。あれは椅子が壊れとったんじゃん。お母さんまだそう思うとって。そうでさ。まあいいわよ。さあ行きましょう。The cold winter is over. Spring has come. It is April now. お姉様、これ履いてあげてきます。どうも。これは？あ、それ出しておいてよ。少し涼しくなったわね。ああ尾道も暑いでしょ。ああ毎日夕なぎでの。お母さん、お甲ちゃんどうしてます？ああお甲さんの、あの人も不幸な人での。旦那さんに死に別れて去年の春じゃったかの。子供を連れて倉敷の方へ片付いたんじゃけど、なんやらそこも映画に行っとらんらしいんよ。そう。あのほら、なんて言いましたっけね。よくお父さんと釣りに行った市役所の人。ああ、三橋さん。亡くなったよ。もうだいぶになるな。そうですな。ああ、お前覚えとらんか。服部さん。ああ、刑事係やってた。覚えてるわ、私。あの人、東京へ来とられるんじゃ。そうですか。おるうち一遍訪ねてみよう思うとるんじゃが。どこです？大東区のどこじゃったか。
手帳に書いてあるんじゃが。そうですか。片付いたの？ええ、ご苦労さん。ご苦労さん。のりさん、どうない一つ、慶三のお土産。ああ、どうも。ご苦労さん。あら、すいません、おばあちゃん。ええの、ふみさん。よう寝とるけ。じゃあ、お父さん、お母さん、明日お出かけね。あ、日曜だからね。どっかへご案内するよ。そう。じゃあ、のり子さん、どう？そろそろ。ええ。じゃあ、ご一緒に。どうも。そうか。ありがとう、わざわざ。じゃあ、兄さん、ごちそうさま。どうも遅くまで。じゃあ、お父さん、いずれまた。いや、ありがとう。ありがとう。あ、ふみ子さん、いいの、いいの。どうも遅くまで。いい。ごちそうさまでした。どうもわざわざ。お父さん、疲れたでしょ。いや、お母さんどうです？お休みになったら。ええ。いや、寝させてもらおうか。ええ。じゃあ、おやすみ。おやすみなさい。おやすみ。おやすみなさい。おやすみなさい。ではおやすみ。ただいまお水を。疲れなさったでしょう。いや。でもみんな元気で。うん。とうとう来たの。へえ。ここは東京のどの辺でしょう。橋の方よ。そうでしょうな。だいぶん自動車で遠いかったですけど、うん、もっと賑やかなとこか思うとった。ここか。ええ、高一ももっと賑やかなとこへ出たら言うとったけれど、どうもいかんのじゃろう。うん、ああ。お母さん、いつまでいるんだい、東京。四五日いるでしょ。ちょっとそれ取って。俺、挨拶に行かなくていいかね。いいわよ。どっちみちうちへも来るわよ。そしたら、金社邸でも案内するかな。いいことよ。余計な心配しなくたって。うまいね、この豆。今日どうするんだい、お父さんお母さん。およしなさいよ、そんなに豆ばっかり。兄さんはどっか連れて行くでしょ。そうか。じゃあいいな。ひよちゃん、あんたもご飯。はい。今日はお利口にしてなきゃダメよ。おじいちゃんもおばあちゃんもご一緒だから。いいわね。わかった。わかった。はい、お座り。遅いなあ、まだ？もうすぐよ。おじいさんおばあさん見といて。はい。よろしかったらそろそろ出かけましょう。
いですか？ああ、いいよ。お待ちどうさん。じゃ行きましょうって。行ってきたよ。そう。お昼何上がるの？さあ、デパートの食堂へでも行くか。子供たちにもいいだろう。そうね。イサム、お子様ランチがとても好きなの。そうかい。ごめんください。いや。いかがです。はあ、どうも。まだ食欲出ませんか。はあ、何ですか。冷たいものばかり飲みたがるんですが、やっても飲みませんし。熱も下がりませんか。はあ、さっき測りましたらやっぱり9度8分で。そうですか。いや、伺いましょう。さようですか。どうもお休みとこ。いや、お願いします。注射器消毒してやったね。ええ、出かけるよ。あ、そう。あ、お父さん、ちょいと心配な子供があって急に出かけなきゃならないんですがね。そう。どうもせっかく。いや、構わんよ。ひょっとするとすぐ帰れないかもしれないんですが。ああ、いいよ。じゃあ、ちょいと行ってきます。じゃあ、お母さん。ご苦労さん。まだお母さん。え、遅くなるかもしれないな。そう、どうしましょう。お父さんお母さん、私を供しましょうか。いいよ、お前が行ったらうちが困るじゃないか。今度の日曜にでも行くさ。そう、じゃあ行ってらっしゃい。お父さんどこ行ったの？往診よ。どうも、せっかくのとこ会いに行く。いや、いいよ、忙しいな、結構じゃ。ほんまにご苦労さんじゃな。お母さん、行かないの？ええ。つまんねえの？だってしょうがないじゃないの。患者さんがあるんだもん。つまんねえ。また今度な。ゆえ。何みのる。あっち行ってらっしゃい。何で嘘つき？あっち行ってらっしゃい。おいで。嫌だよ。本当にしょうがあります。いや、男の子は元気な方がええよ。いい加減にしないでひどいわよ。何も気ななりして。つまんねえ。今度行けばいいじゃないの。今度今度って言ったことないじゃないか。いつだって行けばしないじゃないか。だって急に雇用ができたんだからしょうがないじゃないの。しょうがなかねえ。バカね、いつまでグズグズ言ってんの。つまんねえ。つまんねえ。つまんねえ。なに、ひどいわよ。お父さん帰ってらしたらそう言うわよ。言ったって言え。覚えてらっしゃい。叱られたって知らないから。へっちゃらで、怖かねえ。どうした？何ですか。イサムちゃんおいで。おばあちゃんと思って行きましょう。みのるさんも行かん？みのる？さあ、イサムちゃん。いいことね、イサム。おばあちゃまと。さあ、行きましょう。みのるさんも行かんの？行きますよ。どうもお世話さまで。みのる、あんたも行ってらっしゃい。行かないの？行かねえ。じゃあ勝手によし。
どうも。いや、ありがとう。どうした、ミノラ。どうも、しょうがないことで。いや、コウイチもそうじゃった。強情張りでの。言い出したらなかなか聞かん子じゃった。でも、せっかくお父さんもお出かけんとこ。いや、わしらはいいよ。今度の日曜にでも、また。ああ、ありがとう。まあ、二三日五百家になって、シゲのとこへも行ってやろう思うとるけ。ああ、あんなとこで遊んどるよ。イサムちゃん、あんた大きくなったら何になる？あんたのお父さんみたいにお医者さんか？あんたがのお医者さんになるこらおばあちゃんおるかの？いらっしゃい。さっき電話かかってきたわよ。どっから？菅野の榎本さん。あの話どうなりましたって。いいんだ、済んだんだ。お父さん、お母さん、どうしてる？2階よ。浅草まで行ったんで、菓子買ってきたんだ。何？うまいんだよ、ここのうちの。汁あんなんだ。高いんでしょ。こんなんじゃなくていいのよ。うまいだろ。おいしいことはおいしいけどさ、こんなのもったいないよ。おせんべいたくさん。だって昨日もおやつおせんべいだぜ。いいのよ、おせんべい好きなんだもの。ねえあんた、明日お父さんお母さんどっか連れてってやってくれない？明日か。明日はちょっとまずいな。集金があるんだよ。そう？本当なら兄さんが連れてってくれりゃいいんだけど。じゃあ今晩金社亭でもお供するか。何やってんの？昨夜から何夜節だよ。そう？じゃあそしてやってよ。東京来てまだどこも行ってないんだもん。そうだよ、一日二回に行っちゃ気の毒だよ。そうよ、でもしようがないわよ。連れて行く人いないんだもん。いや、お仕事ですか。あ、おかえりなさ。はい。ごちそうさ。
えらいものを頼まれましたな。いいえ。お父さんは？物欲しい。そうですか。風呂行きましょう。お父さん、お父さん。いや、風呂行きましょう。ああ。お帰り。あ、風呂行きましょう。いや、またお母さん、帰りに小豆アイスでも食べますか。ごちそうさん。じゃあ、行きましょう。行ってらっしゃい。行ってきます。行ってらっしゃい。ああ、お母さん、そこの私の汚い下駄入ってきていいわ。そう、じゃあちょっと。ちょっと。米山商事ですか。平山のり子お願いします。はい、どうも。あ、のり子さん。あたし。いいえ、こっちこそ。あのね、お願いがあるんだけど。明日どう、あんた暇ないかしら。いえね、お父さんお母さん東京まだどこも見てないのよ。そうなの。だからあんた、明日でもつもついたらどっか案内してやってほしいの。悪いけど。そう。本当は私が行けると一番いいんだけど、ここのとこちょっとお店開けられないのよ。うん、そうなの。悪いわね。え？あ、そう？うん。どうも。じゃあすいません。ちょっと待ちになって。え？いいんです。誠に勝手ですけど。なんだい。明日一日お暇いただけないでしょうか。いいよ。すいません。ニットアルミの方いいね。は、今日中にやっときます。もしもし。あ、お待たせして。じゃあ明日9時頃お迎えに伺います。え、いいんです。あの、どうぞお父様お母様によろしく。じゃあ明日。皆様、ようこそ東京を訪ねくださいました。ご上京機会に皆様とご一緒に大東京の歴史をひもどいてみることにいたしましょう。千代田城と呼ばれておりました皇居は、今から約500年ほど前に太田道館が築城いたしましたもので、美しい松の緑を堀に映した風雅と静寂な姿は、大東京の雑踏の中にありながら誠にゆかしい限りでございます。お宅はこっちの方ですわ。
そうか。重野とか、お姉様のお家はさ、この辺でしょうか。反感とか、私のところはこちらですわ。この見当になりますかしら。そう。とっても汚いとこですけど、およろしかったらお帰りにお寄りいただいて。ああ。早かったのね今日。美子ちゃんお寝るね。やって今寝たとこ。ちょっとお願い。お酒ないかしら。お酒？お父さんお母さんいらしたの。そう。少しぐらいならあるかもしれない。これだけしかないわ。足りる？え、じゃあちょっと貸してね。この少女の写真どこで撮ったんじゃろう。鎌倉です。お友達が撮ってくだすって。そう。いつ頃？戦争に行く前の年です。そう。まばゆそうな顔をして。これも首を曲げとるな。あの子の癖でしたな。のりさん、もう本当に構わんでくださいよ。いいえ、何の構いもできません。本当に今日はおかげさんで。いいえ、お父様お母様、帰ってお疲れになったでしょ。いや、思いがけのあっちこっち見せてもらおうて。いいえ。すみません、なんだな。お勤めを休ましてしもうて。いいえ。忙しいんじゃなかったんか。いいえ、よろしいんですの。小さな会社ですから、忙しい時は日曜も出ますけど、今ちょうど暇な時ですから。そうか、そんならええけど。どうぞ。ああ、そうか。何にも召し上がるものがなくて。いや、やっぱりうまいな。お父様はお酒お好きなんですの？へえ、昔はよう飲みなさったんよ。うちにお酒が切れたらとっても機嫌が悪んだって。遅うなってからまた出て行ったりしてからな。いや、おいじゃけ、男の子が生まれるたんびにこの子が大きくなってお酒飲みにならにゃええが思うてんの。庄司はどうじゃった。いただきましたわ。へえ、そう。会社の代わりなんかにどこかで飲んで遅くなって電車がなくなるとよくここへお友達連れてきたりして。そうか。じゃああんたも困った組じゃの。ええ。でも今から思うと懐かしい気がしますわ。ほんまにの。私ら離れとったせいか
まだどっかに庄司がおるような気がするんよ。それで時々お父さんに怒られるんじゃけど。いや、もうとうに死んどるよ。8年にもなるんじゃもん。そりゃそうですけどな。あれもなかなかわんぱくなやんちゃなやつじゃったから、あんたにもいろいろやっきゃかけたろ。いいえ、ほんまにな、あんたにも苦労かけて。はい。お待ちどおさま。ありがとう。どうも。おいしくないでしょうけど。いや、どうぞお母様。おおけに。どうぞ召し上がって。そう、じゃあいただきます。いや、遅いね。もう帰ってくるわよ。お父さんお母さんいつまで東京にいるのかしら。うん、何とも言ってないかね。うん、別に。ねえ兄さん、私考えたんだけど、ちょっと3000円ばかり出してくれない？あるね。うん、私も出すのよ。2000円でいいかな。やっぱり3000円いるわね。どうするんだよ。うん、お父さんお母さん兄さんち熱海やってあげたらどうかと思うのよ。うん、兄さんだって忙しいし、私もこのとこ講習会やなんかで手が開かないのよ。そうかってそうそうのりこさんにも頼めないし。どう？うん、そりゃいいかもしれないね。熱海でいいってやるや知ってんの。見晴らしがよくてとっても安いの。それはいいじゃないか。行ってもらおうか、そこへ。喜ぶわよ、お父さんお母さん。そりゃいい。俺もちょいと困ってたんだ。そりゃいいよ、どっかへ連れてくったって2、3000円はかかるからね。そうよ、この方が安さがりよ。それに温泉にも入れてさ。ねえ、なんだい。ねえ、今も兄さんと話してたんだけど、お父さんお母さん熱海にやったんよと思うの。そうかい、それはいいじゃないか。私も気になったんですよ。どうも暇がなくてどこもご案内できないし。だからさ、どう？賛成だね。それはいいですよ。じゃあそうするか。うちにいてもらったって何もしてあげられないしね。そう、そうだよ。熱海はいいですよ。この暑いのに東京を見て歩くよりは温泉でも入ってゆっくり昼寝でもしてもらう方がお年寄りにはよっぽどいいですよね。え、そうよね。でも遅いわね。のり子のアパートでも寄ったんじゃないかな。ああそうね。思いがけの温泉へも入らしてもろうて。ああ、思わん散財かけたの。ええ気持ちですな。うん、明日一つ早起きてこの辺をずっと歩いてみようか。そうですな。何でもこの先の方に
ええ景色のところがあるそうですよ。女中さん、そう言うとりました。そうか、静かな海じゃの。ええ。今度何のか。ああ持ってたか。痛いとこ踏みしやがったな。痛くない痛くない。バッケロー。ジャンピー。おいしほら、取るか急な。取る取る。リーチ。リーチ？お前これ捨てた？あ、捨てたよ。バッケロー。うわ、バッケロー。デラックス三ね。やっさまじゃですの。もう何時おるでしょうかの。どうかしなさった？うん。昨夜よう寝られなんだけでしょう。うん。お前はよう寝とったよ。薄いなしゃ、私も寝られんで。そういえ、いびきをかいとったよ。そうですか。
いやこんなとこは若いもんの来るところじゃ。そうですな。ねえ、ゆうべの新婚どう？柄悪かったね。あれ本当に新婚かしら。あんなのないよ。今朝なんか旦那さん等に起きてんのに、いつまでも床の中でタバコ吸っててさ。男の方は甘いよ。私聞いててやったら、もう君はすっかり僕のもんだよ。耳も目もその口もみんな僕のもんだよなんて言ってんだよ。誰のもんだか分かりゃしないよ、あんなの。京花どうしとるでしょうな。うん、そろそろ帰ろうか。お父さん、もう帰りたいんじゃないんですか。いや、お前じゃよ。お前が帰りたいんじゃろ。東京も見たし、熱海も見たし、もう帰るか。そうですな。帰りますか。うん。どうした。なんやら今フラッとして。いえ、もうええんです。よう寝られなんだからじゃろう。行こう。ええ。一度アップにしてごらんなさいましよ。その方がきっとお似合いですわ。そうかしら。でネックラインがとてもお綺麗ですもの。レフトサイドをグッと詰めて、ライトサイドにふんわりウェーブでアクセントつけて。じゃあ今度一度そうやってみようかしら。ええー、その方がずっと個性的ですわ。ちょっとキヨちゃん、別の雑誌貸して。マッチも。はい。ただいま。あら、もう帰ってらしたの。ああ、ただいま。もっとゆっくりしてらっしゃらいいのに。どうなったの。ああ、いや、どうも。ただいま。どうなった？ね、ちょっと知り合いのもの田舎出てきまして。そう。ちょっとキヨちゃん、あんたここピンカールして。はい。どうなったの？ずいぶん早かったのね。うん。熱海どうでしたの？うん、よかったよ。いいお家じゃった。見晴らしのええ宿やで、とてもよかったよ。そうでしょう。あそこいいのよ。まだ立ったばかりだし。混んでませんでした？うん、少し混んどった。ごちそうどんなもの出ました？お刺身に茶碗蒸しに。お刺身美味しかったでしょ。あそこ海が近いから。大きな卵焼きも出てのう。なんだって帰ってらしたの？もっとゆっくりしてらっしゃらいいのに。2、3日のんびりしていただこうと思ってたのよ。うん、でももうそろそろ帰ろうか思うての。まだいいじゃありませんか。たまに出てらしたのに。いや、でももう帰らんと。京子も寂しがってるじゃろうし。大丈夫よ母さん、京子だってもう子供じゃないんだし。今度の休み歌舞伎でもともしようと思ってたのよ。そう、でもそうそう散財かけちゃ悪いけえの。
ゆっくりしてらっしゃらいいのよ。今晩ちょいと7時から来て寄り合いがあるけど。いえね、講習会なのよ。そう。大勢さんをお呼んなさるんか。ええ。あにくうちが番だもんだから。そうか。そりゃいけなんだの。だからゆっくりしてきてほしかったのよ。私もそういう時はよかったんだけど。先生、ピンカールできましたけど。あ、そう。じゃあちょっと。どうする？どうします？また光一んとこへ行って迷惑かけてもな。そうですな。のり子のとこへでも止めてもらえますか。いや、あそこも二人は無理じゃ。お前だけ行って止めてもらい。じゃあお父さんは？服部さんを訪ねてみよう思うんじゃ。なんならそけへ止めてもらうよ。とにかくまあ出かけようか。ええ。そう、宿なしになってしもうた。もうそろそろのり子も帰る時間かの。そうですか。まだちょっと早いかな。でもお父さん、服部さんをお尋ねになるんならあんまり遅うなっちゃう。そうじゃの。ブラブラ行ってみようか。へえ。それじゃあ、なあ、広いもんじゃなあ、東京は。そうですな。うっかりこんなとこではぐれでもしたら一生涯探しても慌てしゃあせんよ。うん、そんなになりますかな。もうあれからかれこれ17、8年ですわい。そうですか。いや、どうも毎年年賀状いただいて。いやいや、私の方こそ。この道もだいぶ変わりましたでしょうな。いや、いいあんばい、あそこは戦災を逃れましてな。あの、お宅がおられた西御所の辺も昔のままでさ。そうですか。ええとこでしたな。天候寺登ると眺めがようてね。ああ、花月が済むとうまい鯛が安になって、東京へ来てから鯛もさっぱり食えませんわ。本当にな。いやなんだ。うん、後で。
おばさん、伊佐から来たらすぐそこのパチンコ屋に行ってそう言ってください。行ってらっしゃい。お願いします。いや、2階を貸しとるんですが、よう遊ぶ男でな。はあ。高科の学生ですがな、法律のことは何も知らんですな。そうですか。パチンコ屋は麻雀じゃ言うて、国の親御さんもなかなか大変でさ。なあ、あんた。うん。どうですか。久しぶりにどこぞで一杯。はあ。うちじゃ何の支度もできませんのでね。いやいや、突然伺うて。あんた覚えてられるかな。あの自分の警察署長の。ああ、沼田さん。そうそう、おられるんですわ、この近くに。そうですか。今、どうしておられますか。息子さんがなんとか印刷の部長じゃとかでね。今じゃ楽隠居でさ。そうですか。それは結構じゃ。誘ってみましょうか。ああ、それはぜひ。これは思いがけない。いや、そうですか。いただいて。いや、まだまだええじゃないですか。久しぶりじゃ。いや、今度こずっとやめとりますんでな。しかしあんたは強かったな。ほら、小さな尾道来た時。ああ、竹村屋でか。あん時あんたも酔うとったぞ。ほら、どういうたかな、色の白いポチャっとした子。梅ちゃんか。あれあんた好きじゃったんじゃろ。それがけ。知事さんとさやてでな、えらいこって。あんたもちっと好きじゃったんじゃろ。いやー、どうも恥ずかしいこって。どうも昔から飲むといかんですわい。いやいや、そんなことはない。ちっと飲んだほうがいい。さあ、開けなさい。しかしあんたんとかええわ。子供さんがみんなしっかりしとるけ。いやー、どんなもんかの。うちなんかせめてどっちぞ生きとってくれたらとよ、ばあさんとも話すんじゃが。二人とも耐えたかったな。あんたんとか一人か。うん、次男もな。いや、もう戦争はコリコリじゃ。うん、まったくな。しかし子供いうもんも、おらにはおらんで寂しいし、おりゃおるでだんだん親を邪魔にしよる。たつええことはないもんで。まあ行こう。うん。こりゃいかん。話が締めっぽうなってきた。元気出すか。うん、やろやろ。うちももちっと広けりゃ、今夜は泊まってもらおうて、夜明かしでやるんじゃ。ちょいと姉さん、お酒。お姉さん、酒飲んでこい。しかしあんた、よう出てきたな。いや、あんたに東京でお目にかかれるとは思わなんだ。はい、暑いの。お、まあ一杯ついてくれや。ずいぶんごめんてね、今日。なあ、平山君。どうかの、この女。どっか似とるやろが。また始まった。なあ、似とらんすか。おう、誰に。ああ、似とる似とる。誰に。梅ちゃんじゃろ。違う違う。梅ちゃんもっとよく吠えとった。うちの家内じゃ。おお、そういや似とるな。似とるじゃろ。この辺がな。もういい加減に帰ったらどう。随分飲んだわよ、あんた今日。じゃあ変なとこもよいと。ひどいのよ、あんた。はい、もうよそういいよった。おい、ちょっと見てお酒してくれよ。おい。服部さん、どうじゃ。
おおけにもうたくさん。いや、今日の一日は長かった。熱海から戻って、茂のとこへ行って、上野公園へ行って、お疲れになったでしょう。
なんの。あんたにも迷惑かけてのすまんと思うとります。いいえ、でも本当によく来ていただいて、もう来ていただけないかと思ってましたわ。方々でやっかになって、もう本当にたくさん。そうですか、どうもありがとう。あんた明日お勤めが早いのに、こないに遅うまで。いいえ、お母様こそ。お休みになりましたら。そう、じゃあ休ませていただこうか。どうぞ。思いがけの庄司の布団に寝かしてもろうて。なあ、のりさん。は？気を悪うされると困るんじゃけど。何でしょうか。庄司の死んでからもう8年にもなるのに、あんたがまだああして写真なんか飾っとるのを見ると、私はなんやらあんたが気の毒で。どうしてなんですの。でもあんたまだ若いんじゃし。もう若くありませんわ。いいえ、本当よ。私はあんたにすまん思うて、時々お父さんとも話すんじゃけど、ええ人があったらあんたいつでも気兼ねなしにお嫁に行ってくださいよ。本当よ。そうしてもらわんと私らも本当につらいんじゃけ。じゃあいいとこがありましたら。あるよ、ありますとも。あんたならきっとありまさ。そうでしょうか。あんたにゃ今まで苦労のさせ通しで、このままじゃ私はすまんすまん思うて。いいの、お母様、私勝手にこうしてますの。でもあんたそれじゃああんまりの。いいえ、いいんですの。私この方が気楽なんですの。でもあんた今はそうでも、だんだん年でも取ってくるとやっぱり一人じゃ寂しいけの。いいんです、私年取らないことに決めてますから。ええ人じゃのあんた。じゃあおやすみなさい。おやすみなさい。こんばんは。もしもし、もしもし、金子さん。はい、どうなった。誰だろう。どうなった。そこの交番の高橋ですが。ああ、どうも。どうもさぞ、お宅の知り合いの方をお連れしたんですが、大変酔っておられて。なんだ、お父さん。すいません。いや、ごめんなさい。いやー、ご苦労、ご苦労、ご苦労。
さん。どうしたのよ。お父さん。おい、どうしたんだい。変な人連れてきちゃったの。誰だい。わからない。ゆずい、ゆずい。どうしたのよ、お父さん。お父さん。お父さん、どうしたのよ。ああ、まったくだ。しょうがない。せっかくやめてたのにまた飲んじゃって。もしもし、もしもし、あなた、あなた。あ、ゆかい、ゆかい、ゆかい。お父さん、お父さん。しょうがないわね。どうしたって言うんだい。どこで飲んできたんだい。どこだか。だらしやねえ。お父さん昔はよく飲んだのよ。宴会立てていつもぐでんぐでんになってきて、なんだかんだってお母さん困らせたもんよ。嫌でね、私たち。それがやっと京子が生まれる自分からまるで人が変わったみたいにすっかりやめちゃって、いい塩梅だと思ってたのに、また飲んで。だから、それで、いけいけ。おい、どうする。今日はもう帰ってこないと思ってたのに、変な人連れてきちゃって嫌になっちゃうな。おい、あのままにもしとけないよ。しょうがないわね。キヨちゃん下へ来てもらって二階に寝てもらおうか。あんなに酔っ払ってて2階なんか行けるもんですか。どうする。嫌になっちゃうな。あんたそれ持って2階って寝てよ。ここに寝かしちゃうから。そうか。厄介ねえ。帰るなら帰るってそう言っときゃいいのに。こんなに遅く酔っ払って帰ってきて。だからお酒飲みは嫌いさ。変な人まで連れてきちゃって。バカにして。ああ、嫌になっちゃうな。ほんまにやかんなって。いいえ、こんな汚いところで。あんた、お勤め遅れやせんな。まだええの。ええ、まだ大丈夫です。ねえ、お母様。なんな。あの、お恥ずかしいんですけど、これ。何？お母様のお小遣い。何をあんた。いいえ、本当に少ないんですけど。ダメでさ、あんた、こんなこと。でも、気持ちだけなんですから。けん、けん。でも、お母様。ダメよ、こんなことしちゃ。どうぞ。私の方こそあんたにあげにゃいけんのに。いいえ、そんなこと。ね、どうぞお母様、どうぞ。そう、すんませんな。じゃあ、いただきます。どうぞ。あんたもいろいろ入りようが多いんじゃろうに、こんなことまでしてもろうて、本当に何と言うたらええか。ありがとうよ、のりさん。ありがとう。そうか、お母様、そろそろ。そう。
ねえお母様、またどうぞ東京いらしたら。でも、もう来られるかどうか、暇もないじゃろうけど、あんたもいっぺん尾道へも来てよ。伺いたいですわ。もう少し近ければ。そうな、何しろといいけえの。お母様、お忘れ物。あ、また。よう忘れるんよ、この頃。あ、参りましょう。ずいぶん混むわね。うん、でもこの辺なら十分座れるよ。これだと名古屋か岐阜あたりで夜が明けますかね。そう、尾道何時に着くの？明日の1時35分。あの、京子に電報打っててくれたかしら？あ、打ちました。きっと慶三も大阪でホームへ出てますよ。そう、お母様、汽車の中でよくお休みになれるといいですけど。いやー、この人はどこででもよう寝てよ。寝られでも明日のお昼過ぎには着くんじゃから。お父さん、あんまりお酒上がっちゃダメよ。いやー、ゆうべは久しぶりに友達に会うたもんじゃけ。もう治りました？頭痛。ああ、もういい。まあ、あんまり飲まんことですね。いやでも、もう今度で懲りたでしょうよ。いやどうもいろいろやっけはかけて、おかげで楽しかったよ。みんな忙しいのに、ほんまにお世話なくて。でもみんなにも会えたし、これでもうもしものことがあってもわざわざ来てもらわでもええけ。何、お母さん、そんな心細いこと。まるで一生のお別れみたいに。ほんまよ、ずいぶん遠いんじゃもんの。お待たせいたしました。ただいまから21発急行列車8号広島行きの改札をいたします。どなた様も改札のご用意を願います。なお、乗車券急行券は明々にお持ちください。お見送りの方は右側の改札口よりお入りください。起きるのはすみません。お父っつぁんお母さん来たんやで。ええ、えらいこってさ。夜はずじゃなかったんやけど、汽車の中でおふくろ、なんや具合悪なしみて。どないしたんや。なんや知らん、この辺ガーッとして気持ち悪い夜んすわ。心臓かいな。
いや、冗談やろ。長いこと汽車に乗ったことあれしまへんでな。金のは偉いことですわ。貸し布団屋から布団借りたり、お医者さん2回も呼びに行ったり、偉い鎖や。で、どうやねん。もうよろしいんや。今朝もケロってしてますわ。いくつやねん、お母さん。さあ、いくつやったかいな。もう60の弱すぎてますわ。7やったかいな。8やったかな。年やな。大事にせなあかんで。孝行したい自分に親はなしや。そうですな。さればとて、中に布団も着せられずや。あんまり汽車が混んどったけ酔うたんじゃろう。そうでしょうか。もういいか。へえ、もうすっかり。これならもう今晩でもいなれますわ。うん、まあもう一晩ヤッキャーになって、明日の水田汽車で帰ろうよ。へえ、京子が心配しとるでしょうな。うん、でも思いがけの大阪へも降りて慶三にも会えたし、わずか10日ほどの間に子供らみんなに会えて、孫らも大きゅうなっとって。うん。よう昔から子供より孫の方が可愛い言うけれど、お前はどうじゃった？お父さんは？やっぱり子供の方がええの。そうですな。でも子供も大きゅうなると変わるもんじゃの。しげも子供の自分はもっと優しい子じゃったじゃねえか。そうでしたな。おなごのか嫁にやったらおしまいじゃ。光一も変わりゃんしたよ。あの子ももっと優しい子でしたがの。なかなか親の思うようにはいかんもんじゃ。よくいやきれいにゃが、まあええ方じゃよ。ええ方ですとも、よっぽどええ方でさ、私ら幸せでさ。そうじゃの。まあ幸せな方じゃの。そうでさ、幸せな方でさ。お父さんお母さん、帰りに大阪で降りたんだよ。そうですか。お母さん、なんだか汽車の中で具合悪くなったらしい。10日の昼過ぎ、尾道に帰ったそうだ。もうよろしいんでしょうか。いいんだろ。いろいろ例が書いてある。お母さんお疲れになったのよ。うん、たまの旅行で長かったからね。満足なすったかしら。それは満足してるよ。方々見物もしたし、熱海にも行ったしね。そうね。当分東京の話で持ち切りだろ。ああ、もしもし。ああ、俺だ。え？連邦？いや、来ない。どっから？この道からよ。京子からなんだけど、おかしいのよ。お母さんが危篤だって言うのよ。え？ええ。そうなの。おかしいね。たった今お父さんから例の手紙が来たばっかりなんだが。お母さん、汽車の中でちょいと具合悪くなって、大阪で降りたそうだけど、10日には尾道に帰ったって言ってきてるんだけどね。うん。
うん。そうなんだよ。平山さん、電報です。あ、ちょっと待ってくれ。どうも。尾道からよ。読んでみろ。母危篤、京子。もしもし。もしもし。あ、うちにも今来たよ。電報。そう、やっぱり。うん。うん。あ、そう。じゃあとにかく一度そちら伺うわ。ええ。ええ。じゃあ後で。あ、じゃあ待ってる。急にどうなすったんだよ。うん。よっぽど悪いのかしら。ああ。のりこさんに知らせなくていいかしら。あ、かけててくれ。はいはい、米賀醤油です。はい、少々お待ちください。栗山さん、電話。私？もしもし。あ、お姉様。ええ。え、お母様が？ええ、ええ、そうですか。え、ええ、どうも。どうしたって言うんでしょう。お父さんが悪いってならわかるけど。うん。お母さんあんなに元気だったのにね。よっぽど悪いのかしら。うん。よくはないんだろうね。危篤だって言うんだから。やっぱり行かなきゃいけないかしら。うん。東京駅で妙なこと言うと思ったのよ。もしものことがあっても来てくれなくていいなんて。嫌なこと言うと思ったら、やっぱり虫が知らせたのね。うん。しかし行かなきゃいかんだろう。そうね、危篤って言うんだから。行くなら早い方がいいわね。この間来ちゃどうかしら。うん。しかし後のことも頼んでいかなきゃならんからな。私もそうなのよ。忙しいんだけどな、ここんとこ。さあ、どうぞ。おい、ちょいと包帯取って。包帯。とにかく今夜の夜行で助かったにするか。
そうね。どうせ行くんなら。じゃあ、そういうことにして帰ります。あ。ちょっと兄さん。なんだ。喪服どうなさる？持ってく？うん。持ってった方がいいかもわからんな。そうね。持って行きましょうよ。持ってって役に立たなきゃこんな結構なことないんだもの。そりゃそうだ。じゃあ東京行き、この間のとこで。私早めに行ってます。あ。それじゃお父さん、行ってきます。ああ、行ってきておくれ。ご苦労じゃのう。おう、どうした？え？暑いか。東京から子供らがみんな来てくれるそうじゃ。今京子が迎えに行ったり。もうすぐ来る。もうすぐじゃ。ハードルラッスしてブルートドロップは下がったんですが、どうもコーマは取れませんので。ああ、そうですか。レアクティオンが弱いですね。ああ。じゃあ、どうも。では、また後ほど。たびたびどうも。では。大事に。
圭三どうしたんだろう。遅いわね。うん。圭三電報返事来たの？うん、なんとも。大阪だから一番早いわけなのに。お父さん、ちょいと。お前も。ねえお父さん、お母さんどうも具合が悪いんですかね。そうかい。悪いってどうなの？いや、よくないんだよ。こう長く目が覚めないっていうのはどうもよくないんですよね。そうか。こないだうち東京へ行ったりして疲れたんがいけなんだんかの。そんなことないでしょ。だって東京じゃお母さんあんなに元気だったんだもの。ねえ。うん。それもあるかもしれん。で、どうなんじゃ。明日の朝まで持てばいいと思うんですが。明日の朝？うん。明け方まで持てばいいと思うんだ。そうか。いけんのか。お母さん、68でしたね。ああ。そうか。いけんのか。僕はそう思います。そうか。おしまいかの。では。人間なんてあっけないもんね。あんなに元気だったのにね。東京へ出てきたのも虫が知らせたのよ。うん、そうだな。でも出てきてくれてよかったわ。元気な顔も見られたし、いろいろ話もできたし。のりこさん、あんた喪服持ってきた？
そう、持ってくればよかったのにね。今日あんたあるの？うん、ない。じゃあ借りなきゃダメね、どっかで。借りてきなさい、のりこさんのも一緒に。でも大往生よ。お母さんちっとも苦しまないで死んじゃったんだもの。軽装じゃないかしら。どうや。そうか。間に合わなんだか。そうやと思ったんや。こんにちは。あいにくと松坂の方に出張しておりましてな。遅れましてどうもすみません。電報もろたってよらんのよ、姉ちゃん。そう。ほんまにえらいことやったな。いつやったんや。今朝3時15分。そうか。8時40分の鹿児島駅やったら間に合うたんやな。圭三、お母さん穏やかな顔だよ。のせいなんだな。あ、お父さんは？あ、どこかしら。ああ、圭三さんお見えになりました。そうか。ああ、綺麗な夜明けだった。ああ、今日も暑うなるぞ。
けようのといかんですわ。どうして？何や知らん。お母さんがポコポコ小さそうなっていきよる。僕高校生なんだでな。もう証拠ですけど。今死なれたらかなわんが、さればとて墓に布団も着せられずや。ねえお父さん、昔この部屋から花火見たことがありましたね。ああ、そうじゃったかの。そうそう、住吉祭りの晩ね。ケーズ覚えてる？うん、知らん。お前、明るいうちはバカに騒いでたけど、花火が綺麗な時分にはすっかり眠くなっちゃって。そう、お母さんの膝枕にしてぐーぐー寝ちゃって。さっぱり覚えとらん。あの時分はお父さん、何してらしたんです？さあ、市の教育課長じゃったかな。そうですか。随分昔だな。うん。ほら、春休みにみんなで大三島行った時。ああ、トラボも覚えとるわ。お母さん船に寄ってしもて。ああ、そんなことがあったかの。あの自分はお母さんも元気で、いくつぐらいだったですかね。四十。そう。言う二三じゃったかの。お父さんも本当に体大事にしてもらわんと。うん。もっともっと長生きしていただかなきゃ。いや、ありがとう。おい、どうだ。え。姉ちゃんどうや。なんだわね。そう言っちゃ悪いけど、どっちかって言えばお父さん先の方が良かったわね。うん。これで京子でもお嫁に行ったらお父さん一人じゃ厄介よ。うん。まあね。お母さんだったら東京に来てもらったってどうにだってなるけど。ねえ京子、お母さんの夏帯あったわね。ネズミのさ、梅雨芝の。ええ。あれ私片身に欲しいの。いい兄さん。ああ。いいだろ。それからね、うん、細かいかすりの情報、あれまだある？あります。あれも欲しいの。しまったとこ分かってる？ええ。出しといてよ。ええ。ああ、まあおかげさんでこれですっかり済んだ。みんな忙しいのに、遠いとこわざわざ来てくれてすまなんだ。ありがとう。光一にも見てもらえたし、お母さんも満足じゃ。いや、どうもお役に立ちませんで。ただの、こんなことがあったんじゃよ。この間東京へ行った時、熱海でお母さんちょっとフラフラっとしての。はあ。いや、大したことはなかったんじゃが。そう。じゃあなぜお父さんそれおっしゃらなかったの？兄さんだけでもおっしゃったけよかったのに。そうじゃったな。しかしそれが原因じゃないよ。お母さん太ってもらえたし、やっぱり急に来たんだよ。そう。でもなんだか本当に夢みた
兄さん、あんたいつ帰る？うん。そうゆっくりもしてられないんだが。私もそうなのよ。どう？今晩の休校。ああ。ケイはどうするんだ？僕はまだよろしい。そうか。じゃあ、今夜帰るか。ええ。のりこさんまだいいんでしょ？もう少しお父さんのそばに行ってあげてよ。ええ。いやあ、忙しいのにもうええよ。僕も一緒に帰ろうかな。出張の報告もまだしとらんし、野球の試合もあんのや。帰りますわ。そうかい、忙しいのに来てくれて。でもお父さん、これからお寂しいわね。いや、時期慣れるよ。ちょっと京子、あたしにご飯。はい。ねえ、けど、帰り駅待って晩の切符買っといてよ。うん、僕にも飯。はい。ついてりゃいいけどね。お父さん、あんまりお酒飲んじゃダメよ。いや、大丈夫だよ。そうかい、もうみんな帰るかい。お弁当、どうもすいません。長いことお邪魔しちゃって。夏休みに京子さん東京いらっしゃいよ。お姉さん、どうしても今日帰りになるん？ええ、もう帰らないと。そう、私お見送りできないけれど。うん、いいのよ。本当にいらっしゃいよね、夏休み。うん。でもよかった、今日までお姉さんに言っていただいて。兄さんも姉さんももう少し売ってくれてもよかったと思うわ。でも皆さんお忙しいのよ。でも随分買ってよ。言いたいことだけ言ってさっさと帰ってしまうんですもの。そりゃしょうがないのよ、お仕事があるんだから。だったらお姉さんでもあるじゃありませんか。自分勝手なんよ。でもね、京子さん、うん、お母さんが亡くなるとすぐお形見欲しいなんて、私お母さんの気持ち考えたらとても悲しいだったわ。他人同士でもっと温かいわ。親子ってそんなもんじゃないと思う。だけどね、京子さん、私もあなたぐらいの時にはそう思ってたのよ。でも子供って大きくなるとだんだん親から離れていくもんじゃないかしら。お姉様ぐらいになるともうお父様やお母様とは別のお姉様だけの生活っていうものがあるのよ。お姉様だって決して悪気であんなことなすったんじゃないと思うの。誰だってみんな自分の生活が一番大事になってくるのよ。そうかしら。でも私そんな風になりたくない。それじゃ親子なんて随分つまらない。そうね、でもみんなそうなってくんじゃないかしら。だんだんそうなるのよ。じゃあお姉さんも？ええ、泣いたかないけどやっぱりそうなってくわよ。いやね、世の中ってそう嫌なことばっかり。じゃ
お姉さん、私。そう。行ってらっしゃい。お父さん、行ってまいります。じゃあお姉さん、お大事に。え、ありがとう。あなたもね。うん。きっといらっしゃいね、夏休み。うん。じゃあ、さよなら。さよなら。行ってまいります。さよなら。京子、出かけたか。え、お父様、私今日お昼からの汽車で。そう、帰るか。は、長いことすまなんだな。いい、お役に立ちませんで。いや、追ってもらおうて助かったよ。いい、お母さんも喜んどったよ。東京であんたんとこへ泊めてもらおうて、いろいろ親切にしてもらおうて。いいえ、何にもお構いできませんで。いや、お母さん言うとったよ。あの晩が一番嬉しかった言うて。私からもお礼を言うよ。ありがとう。いいえ。お母さんも心配しとったけれど、あんたのこれからのことなんじゃがな。やっぱりこのままじゃいけんよ。何にも気兼ねはないけ。ええとこがあったらいつでもお嫁に行っておくれ。もう庄司のことは忘れてもらおうていいんじゃ。いつまでもあんたにそのままでおられると、かえってこっちが心苦しゅうなる。困るんじゃ。いい、そんなことありません。いや、そうじゃよ。あんたみたいなええ人はない言うて、お母さんも褒めとったよ。お母様、私を買いかぶってらしたんですわ。買いかぶっとりゃしんよ。いいえ、私そんなおっしゃるほどのいい人間じゃありません。お父様にまでそんなふうに思っていただいてたら、私の方こそかえって心苦しくって。いや、そんなことはない。いいえ、そうなんです。私ずるいんです。お父様やお母様が思ってらっしゃるほど、そういつもいつも庄司さんのことばかり考えてるわけじゃありません。ええんじゃよ、忘れてくれて。でも、この頃思い出さない日さえあるんです。忘れてる日が多いんです。私、いつまでもこのままじゃいられないような気もするんです。このままこうして一人でいたら一体どうなるんだろうなんて、夜中にふと考えたりすることがあるんです。一日一日が何事もなく過ぎていくのがとっても寂しいんです。どこか心の隅で何かを待ってるんです。ずるいんです。いや、ずるはない。いいえ、ずるいんです。そういうこと、お母様には申し上げられなかったんです。ええんじゃよ、それで。やっぱりあんたはええ人じゃよ、正直で。とんでもない。
お母さんの時計じゃけどな、今じゃこんなものも流行る前が、お母さんがちょうどあんたぐらいの時から持っとったんじゃ。片身にもろうてやっておくれ。でもそんな。ええんじゃよ、もろうといておくれ。いや、あんたに使うてもらや、お母さんもきっと喜ぶなあ。もろうてやっておくれ。すいません。いや、お父さん本当にあんたが気兼ねの先々幸せになってくれることを祈っとるよ。本当じゃよ。妙なもんじゃ。自分が育てた子供より、いわば他人のあんたの方がよっぽどわしらに用してくれた。いや、ありがとう。皆さんお帰りになってお寂しゅうなりましたな。ああ本当に急なこってしたな。いや、気の利かんやつでしたが、こんなことなら生きとるうちにもっと優しゅうしといてやりゃよかったと思いますよ。なあ、一人になると急に日がなごうなりますわい。まったくな、お寂しいこってすな。いや